さあ開幕大討論で切り込んで僕らが先制しましたが、4人もやり返して、これはなんか昔このカード五分とか言われてたけど、はい、いやいやいや、さすがにだよ。さすがに結構ユンユリオ、いや大昔、うん、もうそんなことないか、さすがに。てかやっぱ特に今ってもう火力全盛時代だから、火力ねめちゃくちゃ伸びたからねユンが、うん、まあユンがっていうかね、その火力重視の、うん、ムーブがすごい今強い時代だから、なるほど、サードっていうゲーム自体がね、うんうんうん、だから最大火力が低いヤンっていうのがマジで弱くて、うん、ほんとね、うん、低いからね、なんか例えばその灯籠ブロった時に中鉄確定とかっていうのが超寒くて、なんかもうその中鉄食らうとギャン取り返せないんだよ。確かにね、うん、ヤンがどんだけゲージ使っても取り戻せないよな。いやもう端で灯籠の連チャンを稼ぐしかないんだけど、さあ雷撃、結局中央で離れちゃうとこういう風にさ自由な動きをされると何もできない、何もできないんだ、対応できない、対応できない。あー痛い。おっ、うまいですね、めくり。あー本当はあそこでピヨルまで行きたかったんですけどね。さあ前方が刺さって、あー鉄山、鉄山これは完走すれば死にますね。あっおっとおっとっとっと、これはこれは最悪、あっと危ない、ヒヤッとしましたが、ヒヤッとしたけど、ヒヤッとしましたが、ごまかしたね。